に革命を起こせ。圧倒的表現で描かれる熱き戦士たちのバトル、あの伝説の戦いの数々をとくと体験せよ。とくと体験せよ。歴史が変わっていく。それはみんなが知っている。時空が歪み、あなたの伝え聞いている歴史とは結末が変わってしまっているはずです。ドラゴンボールそのものの危機。これは時を司る神と時を巡る戦い。なんだ？お前の力でドラゴンボールの世界を救い出せ。ドラゴンボールゼノバース、全人類サイヤ人か。誰もが孫悟空になれる。超戦士になれ。魔漢光殺法も、はい、みんなが太陽剣も、みんなが飛炎山も、君の手で撃てる時がやってきたのだ。お前のカメハメハがドラゴンボールの世界を救う。主人公は孫悟空とお前だ。孫悟空たちによって紡ぎ出された戦いの歴史が新たな敵によって壊されていく。この悪しき事態に君はトランクスの願いによりタイムパトロール戦士として召喚される。ドラゴンボールの世界に入り込むことでこの失われた歴史を取り戻すのだ。シチュエーションに合わせた様々な条件での戦いが求められる。時には怠慢で、時には大勢を相手にドラゴンボールアクションを繰り広げろ。そして戦士は集う。なんだ？ゲーム全ての拠点となるドラゴンボール史上最大のオンラインワールドが登場。他のプレイヤーに戦いを挑んだり冒険へ誘うこともできる。さらに時折訪れるアニメキャラクターと指定契約を結び、技やスキル、衣装までも習得することも可能。カスタマイズも超ボリューム。450以上のパーツや200以上の必殺技を組み合わせ、どんどん変身することも可能だ。最強の自分を作り、戦い、協力し合い、多彩なコミュニケーションを図ろう。冒険に終わりはない。てくれました。はい、まあ、この街にですね、このプレイヤーも一緒にここに共存して、なるほど、名前の上にあの名前が白いキャラクターは全員その はい、リアルに、なるほど、はい、他のプレイヤーの人たちのキャラクターになってますと。で、青いキャラは NPC キャラ、ね、はい、そうですね、はい、この街にいてなんかアイテムくれたりとか物語のきっかけになったりとか、はい、するような場所になりますね。こんな場所がちょっとふつあるんですけども、こんなところにフリーザーがあった。時折、アニメキャラクターもこの街に、迷い込んできてですね、会話をするとちょっとコミュニケーションをして、そこからですね、はい、新しいちょっとミッションみたいな、ラディッツもいますね、ありつけるというようなですね、場面もございます。あ、まあ、ちょっと場所変えてまたちょっと、なるほど、ポーティングこれ何かを要求してるんでしょうね、これは。なるほど、はい、ということで、はい、はい、ちょっとカスタマイズ、はい、ね、カスタマイズ自由できますよというところで、はい、いろんな衣装ありますのでですね、着替えてみて、おなじみの服もありますし、そうですね、はい、みんなで友達同士やったらですね、同じ服着てですね、バトルに行ってます。そうですね、はい、ね、遊ぶのもいいですね。これは完全に要求に応えてですね、はい、衣装を着替えておりますね、はい、あ、なるほど、これカスタマイズできるの楽しいですよね、はい、伊藤さんね。そうです ね、今ヒゲありましたね、ヒゲつけたい。いい匂いに入れます。そうですね、はい、あ、どいてくれた、ナンパ、あれ、これもう見てますね、監督してますから、監督、はい、ポーズをちゃんと取れるかどうか、あるコミュニケーション、あ、そうだ、あー、そう、あー、拍手なるほど、はい、いろんなアクションもね、そういう、もうお戦いありますから、これで、はい、前の爪、ベジータ側の目線っていうですね、はい、ね、お父さん頑張れ、あー、はい、今作はですね、ポイントとしては、まあ
あのすごい駆け引きを重要視してまして、お互い裏の取り合いですね。なるほど。こういった形でお互い裏をお互い取り合って駆け引きしながらバトルできますよというのが大きな魅力のところ。なるほど、はい、そしてですねもう一つが、コンボですね。コンボですね、はい、ゲーム内で用意されたコンボだけじゃなくてですね、はい、コンボ中に自分でこうやって組み立てると自分だけのコンボが作り上げられると。はいはいはい、はい、コンボキャンセルみたいな形でですね、違う動きをするとまた別のコンボにつなげられます。つなげられる、キャンセルもしっかりと、そうですね、はい、ってことができますので、自分自身のオリジナルの攻撃を生み出せるかなと。あ、やめて。はい、相手のダメージ量に合わせてね。そうですね、はい、違うコンボを組み立てるとか、はい、これがすごい。はい、ということで、よいしょ、よいしょ、ありがとうございます。はい、以上でございます。